き製鉄所ではありません。先日の爆発を機に変化したのです。空が割れてるよ。我らは神器によってこの店に閉じ込められてしまったのです。菊入正宗14歳。俺たちはどこにも行けない。私の名前どういう字書くか知ってる？6つの罪と書いてむつみ。あの女何なんだよ。なんかお前に似てるし。やめてよ、気持ち悪い。まさみね、女。俺は男。世界が元の形に戻った時に以前の自分と変化していれば不具合が生まれます。好きな気持ち見せ物になった。どこにだって行けるのに、気持ちだけどこにも行けない毎日を送っている。好きいっぱい。やっぱ押したよ。この世界に正しいことなんてあるんだろうか。この異常な世界だって人はいくらでも変われる。この世界がどうなってもいいっていうのは終わらない。終わってたまるか。お前をここから出してやる。好きなんでしょ。好きだけど私は好きじゃない。俺は私たちは逃げたいよ。ここから先は死ぬってことの意味も分かってねえくせに。くらい大嫌い。気にならないですけど。いつみは正宗に恋をしたの。